森屋でございます。この SBI 大学院で、中国古典をもとにした、リーダー学、さらにはその帝王学、そんな講義を担当させられております。帝王学、皆さん方もね、名前くらいはご存知かと思うんです。ただね、帝王学、一体中身はどういうものなのか、曖昧模糊としてんです。SBI 大学が文部省の認可を受けるとき、4、5年前でございましたかね、文部省の担当官に言われたんです。帝王学なんていう学問はあるんですか事務局はすっかりビビりましてね、その帝王学使うのはやめましょう。リーダー学にしましょう。まあそんな、そのことになったんですけど、私の気持ちとしては、その帝王学ですね。この際、まあ言葉自体はね、国語辞典にも載るようになったんですね、帝王学。20年前はね、国語辞典にも載っていなかったです。言葉自体は知られるようになったんですけど、中身がね、どういうものなのか、よくわからない。この際、その、中国古典のサイドから、その帝王学の内容ですね、なんとか私なりにまとめようということで、実はこの SBI 大学院の、まあ、先生というんですかね、引き受けたという、そういう事情でございます。この中国古典、私はもう50年この仕事をやってまいりました。我ながらバカの一つ覚えだなと思っているんですけど、かつてはね、日本人の教養の根幹だったんですね。中国古典漢文。江戸時代、藩校ですね、藩の学校。当時ね、各藩とも深刻な財政なんです。藩が立ち行かなくなっている。なんとか財政再建をしなくちゃということで、ついては人材の養成が急務だ。そういう背景の中でね、各藩とも争ってその藩の学校ですね、本当にね、1万石、2万石の小さな藩ですらね、自前の藩校を作ってね、次の世帯を担う人材の養成に当たった。これはね、日本人の偉いところですね。日本人というのはね、教育熱心なんですよ。その藩校でね、何を教え、何を学んだのか。一つの例外もなく中国古典です。さらに、当時、この私塾ですね。個人の塾。全国でね、2000とも3000とも言われてる、たくさんのその塾があった。まあね、大分の寛義園とかね、山口の松下村塾か、まあ有名な塾ですね。大阪の敵塾、これは蘭学ですね。そういうわずかな例外を除いてね、私塾のもう9割9分、やはり中国古典。さらに、その、寺子屋ですね。これはまあ、その読み書きそろばんの世界、初等教育です。全国に2万とも3万ともあったと言われてるんです。寺子屋。寺子屋のかなりのその学校がね、やはりその論語ぐらいは教えてんですね。日本の場合はね、一部上の人だけがその中国古典の素養を持っていたということじゃないんです。一般の庶民クラスですらね、基本的なその中国古典の素養を教わっていた。
私はね、宮城の気仙沼というところの出でございます。私の生まれ育った頃は村でした。今、その合併してね、気仙沼市、人口5000人ぐらい。私の子供の頃、その村の村長さんをやっていた方の蔵書がね、公民館に寄贈されている。いつか帰った時、ぜひ見ていってください。言われましてね、200冊ぐらい。ほとんどがね、中国古典ですね。しかもね、初級、中級、上級。中国古典にもね、いろいろあるんです。優しいものから難しいものまでね。その村長さんのその蔵書。上級クラスの中国古典までね、かなり入ってんですよ。本当に読んだのかなと思ってね、棚から出して開いてみたら何冊か。ちゃんと読んでんです。赤線を引いたりね、書き込みがしてあったりしてね。私は感動しましたね。こういう偏僻な村のね、リーダーたちですね。このクラスはやはり中国古典の素養をちゃんと持っていたな。子供心にもね、風格がありましたね。当時のその地域のリーダーね。今やその素養がね、本当に薄くなってますね。どうも私のその経験で言いますとね、20年前、30年前、ちょうど平成に入る頃からね、我々日本人の中からね、その素養がね、薄くなっていった。先人たちの偉いのはね、またね、中国古典の教えをね、鵜呑みにしたわけじゃないんですよ。日本の伝統を生かし、その中に上手にね、中国古典の教えを取り入れてきた。ご存知ですかね、有名な言葉がありますね。和根関西っていうんですね。小さな国語辞典にも載ってます。和根。平和の和。根というのは魂ですね。和というのは日本という意味です。日本の魂。日本の精神、日本の伝統ですね。和根。関西。漢字の漢という字にね、才能の才という字。関西。当時中国は漢と呼ばれてました。中国の学問文化、関西。この日本の精神、日本の伝統の中にね、日本の先人たちは上手にその教えをね、取り入れて、新しい伝統を作ってくれた。そういう下地があったからこそね、明治という時代を作ることができた。ところがね、その20年あたりからだいぶ様子がおかしくなってね、政治の世界が分かりやすいんで、ちょっと申し上げますとね、今の政治家の皆さん方、中国古典の素養を持っておられた。中曽根さんあたりでほぼおしまいですね。本当はこのセミナーにね、中曽根さんを呼べばよかったんだよ。中曽根さんの次の世帯、竹下登さん、安倍晋太郎さん、今の安倍さんの親父さんですね。20年ほど前、財界の元老の方と話を聞いたときね、こういうことをおっしゃってました。竹下登君、安倍晋太郎君、彼らが若手の代議士で国会に出てきたとき、伸びそうな連中だな、一つ勉強させてやろうということで、有名な安岡清徳さんの勉強会に連れて行ったって言うんですね。ところが二人、一回出ただけでもう出てこなくなったって言うんですね。肩が凝るとかなんとかブツブツ言ってね、もう出てこなくなった。だから彼らはダメなんですよ。
その亡くなった財界の元老の方がね、そんなことをおっしゃっていたのを、今でも私は記憶してる。あの辺りからね、おかしかった。しか今のこの時点で見ますとね、まだ20年前、30年前はまだ良かったんですよ。中国古典の素養を持っておられた政治家。やはり生き残っていましたね。今やほとんどゼロです。ですからね、今の政治家、特にこの民主党の面々なんか見てますとね、この人たち、そのリーダーとしての基本的な勉強をね、何一つやってこなかったなという印象をね、私は受けているんです。これはね、周りの国々の人たちから馬鹿にされますね。いつか韓国人の知り合いの方、おっしゃっていたんですけどね、我々韓国人は日本を厳しく批判してきた。しかし実は心の中を割って言えば、日本人に対して我々は畏敬の念を持っていたってんですね。恐れ敬う。何しろアジアの中でね、日本だけがこの独立を維持してね、欧米の列強と対抗してきた。そういうこの日本人に対してね、実は畏敬の念を持っていました。あの日本人、今どこへ行ったんですか？かつての日本人、どこへ行ったんですか？私ももう返す言葉がなかったですね。かなり当たってんだ。情けない。政治家ばっかり責めてもこれしょうがないんでね、私ども一人一人の問題でもあろうかと思うんですけど、特にね、私は第一線を退いた方はどうでもいいんですよ。今現にこの日本、この社会を支えている、30代、40代、50代、そういう皆さん方にね、少しは中国古典も読んでみてください。必ずご参考になることがありますよ。そんな話をね、そちこちでさせてもらっているし、この大学院でもね、そういうその授業をしているわけです。中国古典の言っていることはね、難しいことを何一つ言ってないんですよ。大体この原理原則っていうのはね、簡単なんです。覚えるのは優しい。ただそれを実行に結びつけていくのが難しいんですね。分かったというだけじゃダメなんです。私はその大学院の学生諸君にもね、そのことを言うんです。もう理解するのは簡単。どの程度実行に結びつけていけるか。それが勝負だ。次の世帯にね、私が一番望みたいのはね、やはり日本人としての自覚と覚悟ですね。これがないとね、世界に出て行って対抗できません。そういうものを持つ上で、この中国古典、かなりね、その役に立つ。心の支えになり得るその内容ですからね。今日はね、その中身まで話すその時間の余裕がございませんので、この辺でやめておきますけど、まとまりのない話になりましたけど、今日はこの辺でそれじゃご勘弁いただきたいと思います。どうもありがとうございました。